探しに行くよ。あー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 映った人に尋ねるよ。こぼした言葉が消えていた時は拾って抱いて温め直すよ。あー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 映った人に届けるよ。大事なものが大事だったこと、赤く腫れた目かすれた声、あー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 映った人は知ってるよ。まだ見えること、まだ聞こえること、涙が出ること、お腹が減ること、あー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 映った人が守ったよ。あなたにどれだけ憎まれようと嫌われようと遠ざけられようと、あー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 映った人は味方だよ。大事な人が大事だったこと、かったこと、言えなかったこと、あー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 映った人と一緒にいるの。心の場所を忘れた時は鏡の中に探しに行くよ。あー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 映った人に教えるよ。あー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 人に微笑